れでは早速皆様に ETFE バック構造についてのご紹介です。この ETFE バック構造は高性能フッ素樹脂でできた厚さわずか250マイクロメートルほどの透明なフィルムによる建築です。透明で軽量な材料は耐久性にも富んでいて、すでに世界のさまざまな用途の建築に採用されています。例えば2000年に登場したイギリスのエデンプロジェクト、約2万平方メートルの広大な温室です。また2006年には FIFA ワールドカップドイツ大会のアリアンツアリーナ、さらに2010年北京オリンピックのメインスタジアムでもある通称鳥の巣やウォーターキューブと呼ばれる室内プールなどは皆様ご記憶に新しいのではないでしょうか。では改めて ETFE 建築の魅力についてご紹介いたします。 ETFE フィルムにはさまざまなメリットがあります。まず第一に軽量で安全であることです。 ETFE フィルムの重量は1平方メートルあたりわずか 440g、 支持構造への負荷を軽減して建築の耐震性を高めることができます。さらにガラスのように割れて破片が飛び散ることもありませんので、内部空間はとても安全です。こちらの写真にもあります通り、トルコのイスタンブールオフィスではアトリウム部分を覆って開放的な空間を演出しています。そして第2のメリットは高い透明性です。紫外線、可視光から赤外線まで全ての光線の透過率が高く、室内であっても室外のような明るさを感じることができます。その明るさは芝生の育成にも十分であり、そのためスタジアムのこちら屋根にもしばしば採用されています。画面はアリアンツアリーナの上空からの写真です。透明なこの ETFE フィルムが使用されていることがお分かりかと思います。さらに建築用途ではフィルムの種類を使い分けたり、調光システムを利用して光の透光率をコントロールすることができます。第3のメリットは耐久性です。 ETFE フィルムは耐光性、耐薬品性に優れ、紫外線劣化なども少ない材料です。こちらは ETFE と他のフィルムの素材を強度保持率を比較したグラフです。室外に設置した ETFE フィルムの強度は18年経過しても 80% 以上を保持しています。このことから ETFE 建築の耐用年数は20年以上だと言われています。そして第4のメリットは断熱・遮熱性能です。従来の膜構造では断熱性能は弱点だと言われてきましたが、クッション方式のフィルム膜構造は中間にあるこの空気層によって複層ガラスと同等の熱貫流率を得ることができます。こちらの表は ETFE フィルムとガラスを1層または複層とした場合の性能を比較したものです。フィルムを3層とするとロー E の複層ガラスと同等の熱貫流率であることがお分かりいただけるかと思います。エントランスやアトリウムなど居住性や快適性が求められる場面で採用されています。最後に光の演出の美しさをお伝えいたします。この ETFE フィルムは LED 照明との相性が良く、こちらにもご覧の通り巨大なスクリーンとなって夜間の演出効果を促します。このような魅力に満ちた ETFE 建築、太陽工業が世界のグループ会社と手掛けた物件の中からご紹介してまいります。ショールームや文化センターのファサードとして昼間は特徴的な柔らかな表情を見せ、夜間はこのように照明装置として景色に彩りを与えています。あるいは室内プールや植物園、さら
らにオフィスのアトリウムなどでは開放感あふれる室内空間を作っています。校舎に囲まれた中庭を優しく覆ったり、カーパークやシェルターなどの野外施設でもこのようにユニークなデザインで風景を作っています。さて、このように世界ですでにたくさんの実績のあるフィルム膜構造ですが、なぜ日本ではこれまで建設されてこなかったのでしょうか。法的背景からご説明いたします。かつてこの ETFE フィルムは従来の膜材料とは材料構成や性能が異なるという理由から建築材料として認可されてきませんでした。しかしそれから20年近く膜構造や材料に関する試験や研究を重ねて、ようやく昨年の10月にこちらにあるように建築材料の品質に関する技術的基準が改正されました。これにより ETFE フィルムは建築材料として大臣認定の取得が可能になり、晴れて膜材料の仲間入りを果たしました。さらに今後のステップとしては、こちらにある簡易な構造の建築物における防火規定、並びに膜構造の建築物の構造方式に関する技術基準に向けて現在審議中となっています。こういった法改正によって ETFE フィルムは今後膜材料および膜構造として正式に一般化されて、今後設計施工がしやすくなっていきます。では日本でも膜構造の仲間入りを果たしたフィルム膜構造、実際にはどのようなステップで完成させるのでしょうか。先ほどお聞きいただきました法的な課題をはじめ、太陽工業ではクリアすべき一連の工程をバックアップいたします。まず最初のステップは試験と研究です。自社内の技術研究所においてさまざまな実験や検証を行い、従来の膜材料と比較してどのように異なる挙動を示すのか徹底的に解明してまいりました。その成果は解析手法やディテール設計、製造技術、施工手順に至るまで多岐にわたり、今日の太陽工業の技術として実践活用されています。続くステップは設計です。ここではデザイナーのイメージを具現化するために構造的、意匠的検討を実施しています。構造方式の選択やグリッド計画をして建築の安全性を確認し、個別の条件に応じて必要なパーツの選定なども行っています。現在の法制度においては方針が定まった段階で構造と防災の評定を受けて個別の大臣認定取得を得る必要があります。そして晴れて個別認定が取得できると、いよいよ製造の段階へと移ります。工場稼働においても太陽工業は自社工場において厳しい品質管理を徹底しています。本日こちらブース内でも展示をしております。ご覧ください。高さ4メートルの ETFE ウォールの加工風景を動画でご覧いただきたいと思います。自動裁断機を使って設計したサイズに切断したパーツを熱を加えて接着していきます。そしてこの後この中に空気を入れるためのパーツを取り付けます。最後に空気漏れがないことをチェックして梱包へと入ります。その後出荷された材料は現場にて取り付け作業へと移ります。この施工の手順についてはフィルム材料の供給メーカーでもある朝日ガラス株式会社様鹿島工場での実際の施工の様子をご覧ください。支持フレームにクッションを取り付けます。続いてこちら止水のためのゴムや
またアルミ材のカバープレートなどでクッション材の定着部分をこのように仕上げていきます。そしてクッションに送風をして空気を送り込み膨らませます。さあこのようにして ETFE 膜構造の開口部が完成となりました。以上がご紹介してまいりました ETFE フィルム構造の案内です。